キリンクラシックラガー田岡敏のネダロラジオ復刻版。ネダロ復刻版です。こんばんは。今週からですね。はい。我々今週ちょっと落ち着いた番組にしようという、はい気持ちがちょっと出てきてしまいまして、うん、今頃かいという。だいたい時間が短い番組やから言うて、かぶりすぎとった今まで。そう、かんなもちょっと、もうちょっと隙間みたいなところを見つけては、ガーみんながかぶって。喋りたがりだから。うん、結局、ラジオ聞いてる人が何喋っとるかわからんと、いう意見がきっと出てくるんではないかと思われるぐらい、我々も何喋っとるかわからへんと。いや、もうそういうふうになったら喋るところがないんやけど、俺。ということで、はい落ち着いた、かぶらないように。ねだろラジオ、はい、第、1号としてですね、はい、ビール特集をお送りしたいと言って、うん、ゴンがもうどうしても言うわけですよ。どういやまあそうですわ、はい、今月はもうビールでいきます。ビールで、うんはい、ビールでお酒とね、今日はまずは、各国の、うん飲酒年齢、あ日本でも法律で決まってますもん、はい、なんも二十歳やんか、成人したら缶ビールとかに書いてますよね、うん、お酒は二十歳になってからと書いてます、うんはい、ただ日本以外は二十歳じゃないわけですわ、これ。まあ、アリハンも早言うから。ほんまにいや、だから、夏は渡さないでな。ごっと渡さない。ごっと渡さない。二十歳でない国があるんあるというかね、二十歳じゃない国の方が多いんですよ。そうなん？これはびっくりでしょ？日本の常識は世界の非常識。いや、非常識かどうかわからんけど、例えばアメリカは。じゃあ行きます。まずアメリカ。かんどろかんどろ。めちゃめちゃ上からかぶっとるぞ。落ち着いて。はい、落ち着いて。アメリカは、21歳からでございますね。日本より高いわけ？高いです。あ、そうな、意外ですよね。うん。うん、めちゃめちゃ飲んどるような気がするな。アメリカでもなんか生まれたみんなビール飲んでるような気がするやん、なんか。前は18歳からだったんですけども、それが21歳からに変わったみたいでございます。厳しいなって、基本から。はい。うん、それとですね、うん、もう一つ日本は、うんお酒は20歳になってから全部20歳なんですけども、種類によって分かれとるところもあるんですわ。うん。あのね、ビールとワインと蒸留酒。うん。いうのに分かれて、うんビールが例えば16歳、うん、ワインも16歳やけど蒸留酒は18歳とか、はあ、ビールは18歳ワイン18歳やけど蒸留酒は20歳とか、え蒸留酒だけはいかんのか、うん、やっぱり、ね、どこの年齢遅くしてるわけ、うんうん、やっぱアルコール度数が多分高いんですね。うん高いのはここにもあるわけ、うん、高いところはやっぱり20歳とか18歳とか普通のワインとかビールよりは年いってからしか飲んじゃダメよと。でも実際はね、細分化しとった方が、この人のためですよね。うん、結局の、うん、そのほら、きついお酒は、はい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 、年齢制限がちょっと、うん、後ほら、後の方に来てからっていう風なことやろ、今の、そういう分け方言うのは。ということは、うん、肝臓が強ければ、うん、そうそう、アルコールの分解する能力なり、うん、その、まあ、ね、うん、問題の部分があって。で、やっぱり年いかんかったら、アルコールの分解能力がないから、きつい酒は、そうそうそう年いってからでなかったらいかんというような話ですわ。ところが、うん、僕みたいに、もともと飲めん、肝臓弱いやつは、年いったってダメなんや。そう。個人差もあるよね、それは。そう。ほんならやっぱ年齢で分けるよりは、はい、肝臓力で分けるべきやと思うねん、はい、俺。はい。皆様に愛されて2億本突破、キリンクラシックラガーをお届けするキリンビールの提供でした。乾杯。ゆっくり喋ったらめちゃめちゃ冷たかった。